どうもこんにちは、4号ハウスのひげこいです。今回もご視聴いただきましてありがとうございます。今回は XT4 を持っているのに XE4 を購入した理由について紹介していきたいと思います。僕が XE4 を買う時にはすでに XT4 を持っていたので、その時にどんな気持ちでどういうことを考えて XE4 も欲しくなってしまったのかっていうことについて共有をしていきたいなと思っております。僕の動画のコメント欄で XT シリーズを持っているけど XE4 も欲しいっていう意見がちらほらあったので、そういった方に対して僕自身がなぜ XT シリーズを持っているのに XE4 を買ったかっていうことについて紹介していければなと思います。僕自身富士フイルムのカメラで5歳と2歳の子供を撮っていることが多いので、小さいお子さんがいらっしゃるパパさんやママさんの参考になるように動画を作っていければいいなと思っております。それでは行ってみましょう。ではまず最初に結論を言っていきたいと思うんですけど、まず1つ目が XT4 は外で使う機会がそこまで多くなかったっていうところが1つと、2つ目は X マウントのレンズをもう少し活用したかったっていうことが2つ目で、3つ目はバリアングルよりもチルトが良かったってことですね。この3点が大きな理由です。それでは細かく見ていきたいと思うんですけど、 XT4 を外で使う頻度があまり高くなかったっていうことについてなんですけど、 XT4 自体はめちゃくちゃいいカメラですし、何が悪いかっていうとそこまで悪いところもないですし、富士フイルムにしてはそこまで尖ってもなくて万能ですごくいいカメラだなという印象を僕は持っています。でも少しだけサイズ感が大きいんですよね。一般的なカメラのサイズ感としては全然大きくないですし、例えばキヤノン、ニコン、ソニーとかのフラッグシップのカメラとかよりも少し小さいですし、全然持ち出しやすいサイズ感ではあるかなとは思うんですけど、僕は子供を撮っているのでもう少し小さめのカメラがいいなっていうのはやっぱり正直思うんですよね。でそれでXT4 を使わずに何を使っていたかっていうと X100V です。それでX100V を使っていたからといって XT4 を全然使っていなかったというわけではないんですけど、 X100V と XT4 をどんな感じで使い分けていたかというと、 XT4 は YouTube 用、撮影スポットで撮るとき、季節感のある紅葉などを撮るとき、そして運動会で、あとは大きめのレンズを試すときに使っていました。で X100V はフィルムカメラを使うときのサブ機で、ちょっと公園に行くときなどは X100V を使うことが多かったです。使用用途としては XT4 の方が明らかに多くて、万能なカメラで手放せないっていうのも分かっていただけるかなとは思うんですけど、やっぱり僕的には子連れなので公園に行く機会が多いんですよね。なので X100V の方が使用頻度は高かったんですよね。使用用途は XT4、使用頻度の高さで言うと X100V っていう感じで、一応住み分け自体はきちんとできていたかなとは思っていたんですけど、それでも葛藤していたことが一つだけあったんですよね。それが X マウントのレンズを活用できていないっていうことですね。全然使っていなかったわけではないんですけど、やっぱり僕は会社員で普段は平日働いているので、写真を撮る機会はあんまりないんですよね。家で撮ることはあるんですけど、それでも X100V の方が持ち出しやすいし、机の上に置いといたりすることもやっぱりできるので、それで X100V を使う機会が多かったんですね。それでも X マウントのレンズ交換をして使いたいっていう気持ちもあったので、それでXT4 を活用したい気持ちもあったんですけど、やっぱりついつい X100V を持ち出してしまうんですね。なんですけどやっぱ使いたいというふうに考えていたら、選択肢として上がってきたのが小さいカメラを買おう、小さいカメラが欲しいっていう感じです。でそれでやっぱりそこで選択肢として上がったのが XE4 一択っていう感じでしたね、僕の場合は。最後の理由なんですけど、バリアングルよりもチルトがいいっていうことですね。もちろんバリアングルよりチルトがいいっていう風な意見は個人の感想なんですけど、僕的にはもう断然チルト派ですね。その理由はやっぱり子供を撮りやすいから、あと目立たないから。バリアングルだったらカメラの横にこんな感じでモニターが出てしまうので、やっぱりどうしてもちょっとサイズ感がそれだけでも大きく感じてしまうんですよね。あと公園だとちょっと目立つっていうのと、これはちょっと僕の勝手な見解なんですけど、若干ビデオカメラっぽく見えるっていうのがちょっとあんまり良くないなっていうのがあります。そういう気持ちの面でバリアングルよりもチルトがいいっていうのももちろんあるんですけど、僕は写真ユーザーなんですよね。動画よりも写真の方が断然撮る機会が多いので、こんな感じで自撮りをする YouTuber でもないですし、そういう用途としては全然必要ないので、バリアングルよりもチルトがいいっていうのがありました。 XT4 は動画向きの設定とかも使いやすいですし、トレンド的にも動画ユーザーを無視するわけにもいかないっていうのも分かるので、 XT4 にバリアングルを搭載したのは間違ってはないかなと、断然正解だとは思うんですけど、
それでも、今後 XE4 とかプロシリーズとかその辺までバリアングルになっていくっていう流れになってしまうとちょっと悲しいかなっていう気持ちはあるので、チリとも残してほしいなと、そういう気持ちもあったりします。理由としてはそんな感じで3つなんですけども、少しだけ補足としてお話をしていきたいと思うんですけど、富士のフラッグシップ以外の X シリーズのいいところなんですけど、 XT4 があるのに XE シリーズとかちょっと安めのモデルにも富士では魅力を感じてしまう理由っていうのがやっぱあるんですけど、その辺についてちょっと軽くお話ししていきたいなと思います。サクッと結論を言うと XE4 とか XT30 とかその辺の XS10 とかももちろんそうなんですけど、その辺のカメラを使っても XT4 プロ3とかそのフラッグシップと同等の写真を撮ることができるっていうことがすごく大きな要因かなと僕は思っています。もちろん連写とか細かい性能面とか、あと SD カードを2枚入れられたりとか細かい点では全然違ったりするんですけど、それでもやっぱり同じような写真、似たような写りを楽しめるっていうのは富士の安いラインのカメラの2点かなと思ってます。でそれがやっぱり強みであり魅力であり、富士から離れられない要因かなっていう感じですね。富士フイルムはフルサイズはないんですけど APS-C で揃っているからこそそんな感じで写真の質に関しては揃えることができるっていうのがすごくやっぱり一番の魅力かなと思って、それが沼にはまってしまう、要因の一つでもあるかなと思います。逆に考えるとやっぱりそういう沼にはまってしまうっていうのはデメリットでもあるんですけど、金銭面的にも、XT シリーズフラッグシップを持っていてもXE4 とかに魅力を感じてしまったり、今回の僕のように大きいカメラだけじゃなくて小さいカメラが欲しいとか、そういう風な感情を持ってしまうっていうのは家計的にもちょっとデメリットではあるかなとは思ったりするんですけど、そこはやっぱり富士フイルムさんの、APS-C で貫いたところの戦略がすごいハマっているところなのかなと思います。X シリーズって結構その品番型番が増えてきてちょっと分かりづらくなってきているところはあるんですけど、それでもどれを選んでも間違いないっていうところがすごくいいところかなと僕は思っています。最後になりますけどまとめていきたいと思うんですけど、今回の動画では XT4 を持っているのに XE4 を購入した理由ということについてお話をしてきました。いろいろお話をしてきたんですけど、もっとシンプルにまとめると機動力を上げたかったっていうことと X マウントのレンズの活用機会をもっと増やしたかったっていうことが大きな理由です。今回の動画は XT シリーズがあるのに XE4 が欲しいとそういったご意見をいただいたので、その答えというか僕も、同じような感じで購入をしたので、そういった気持ちを持っている方、XE4 欲しいなってモヤモヤしていらっしゃる方に、参考になればいいなと思って今回の動画は作ってみました。もしよろしければ参考にしてみてください。今回の動画はこんな感じで終わろうと思うんですけど、今後のお話なんですけど、レビューとか大きな括りではなくて、XE4 と XF35mmF2 の組み合わせはこんな感じとか、ちょっと短い動画とかも増やしていきたいなと思っていますので、もしよかったらチャンネル登録していただければ嬉しいなと思っております。で、今回の動画がもしよかったと思ったら高評価もお願いします。SNS は最近はインスタグラムがメインというかちょっとハマっていて、 Twitter はちょっとサボり気味なんですけど、インスタグラムの方もフォローしていただけると嬉しいなと思いますので、よかったら覗きに来てください。それでは今回もご視聴ありがとうございました。ではまた。